女児童が守る城ならたやすいと攻めてきたな。乙女を侮った罪は重い。その少年絶対に正してやる。ステキ紳士は女性の扱いも名人級だよ。我が愛は俺たちだって少しはやれるところを見せてやろうぜ。なあ、こんなことしてうちの女衆が黙ってると思うなよ。やっぱ無理。怖い。男衆、戦う前から諦めない。信濃なでしこの花言葉は華麗。乙女は強く美しく。なんて凛とした女たちだ。見とれちまう。お前、うちの子たちをやましい目で見たぞ。この知れ者が。河原なでしこの花言葉は定説。守ってみせます。侮るな。いいに刃を向けたこと、末代まで後悔し続けろ。神風ってのがあんだ。それがあれよ。ステキ紳士の掟なんだ。勝利の後には現代じゃ。男衆を当てにした私が愚かで間抜けだった。言わせたいのか。男のくせに腰が入ってないぞ。飯でも炊いてろ。お任せを。虫取りなでしこの花言葉は罠。逃がしません。この一歩が我らを勝利へと導いてくれましょうぞ。先の技伝授していただくわけには参りませんか。キツネ汁ってさ、結構おいしいよな。よく見ろ。そう、弱点は俺たち男衆だぜ。まったく不甲斐なし。お前は今日は飯抜きよ。許せ。世の乙女たちの幸せのために。いざ。最上様ほど気を見るに敏なお方もおるまい。ゴーン。思い出せ、お前たちはナオトラ様に鍛えられているんだぞ。へっ、へい。指揮士への署名なら後にしてくれたまえよ。こんな調子じゃナオトラ様の夢は叶えられないぞ。叶うと思っていたのならいかにも愚かな楽観よ。ああ、戦場の視線を集めてしまう我が輩。それでも斬る我が輩。罪作りな我が輩。これだから男衆は。というには気の毒か。一撃必殺、まさに効果は抜群ですな。引くぞ。ただがむしゃらに戦うは乙女の戦にあらず。進軍するよ。我が輩を隠すように進みたまえ。承知しました。うちの女衆やっぱすげえや。おい、みんなちょっとは女衆を見返してやろうって気はないのか。ないよな。髪くらい整えてから勝負に臨むものだよ。言い訳はするな。働きで示してみろ。失礼しました。天下創生、まこと途方もない話だ。いいを守るため直虎様は必死に戦ってこられた。
ちの女衆ほど怖くないかい。なでしこの花は散ってなお高く美しいんだ。女衆が諦めるまで付き合うぜ。技物だな。お前には過ぎた代物だぞ。こら、勝手に下がるな。前へ出ろ男衆。すみません。なめるな。男はただのハレンチな獣だ。この愛子こそ武田家氏本当の獣だ。狐につままれた。これ以上私の乙女たちを傷つけるならこの国があるぞ名を取らぬ相手だ。お前なんかにいいの男子をバカにされる言われはない。名を取ら様、いつも通りで本当にすみません。恥と思うなら剣を持て。死にたくなければ立ち上がれ。頑張ります。確かに暑苦しくない。気持ち悪いぞ。セクシー日の起きてさ、人情話で隙をつくべし。とことんコンコンコーン。お前が歩むのは汚れなき乙女の道。その先にて私は待つ。私にたどり着くとは本気でこの国を狙っているの。いや、まさか私に気があるのか。なるほど、我が輩のごとき涼しき素敵紳士が気候の好みなんだね。その気味の悪い動き全く受け付けないぞ狐。落ち着け。私、みんなの命がかかってるんだ。生まれ変わったら優しくなりたいな。そしたらきっとあいつだって完璧だ。かかったね。素敵だ紳士は大人気。
我が輩の決断が乱世を動かすと言っても過言ではないね。おいっちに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 。